なにわかっぱ印刷所です。今日は開封動画をやってみたいと思います。 Amazon で子供用プリントカメラ、というのを購入しました。デジタルカメラなんですけれども、加熱紙を使ってプリントができるというようなカメラなので、面白そうだなと思って購入をしてみました。スポットニスがね、してあっていい感じのねパッケージに入っています。じゃあ開けてみます。なんかねちょっとおしゃれな箱ですね。はい、出てきました。おもちゃみたいなね感じですね。説明書が入ってますね。これなんだ、シール、かわいいシールが入ってます。説明書とりあえず出しておきます。日本語ですね。プリンターカメラ取扱説明書ってなってます。じゃあ付属品の方をね開けていきたいと思います。これペンですかね。と、あ、これが感熱紙ですね。レジとかに使うような感熱紙だと思うんですが、で USB の C のケーブルですね。感熱紙のケーブル、あ、感熱紙のロールがもう一つ、ワンロールありました。これはネックストラップですね。以上ですね。じゃあ早速試し撮りをしたいと思うんですが、保護のねフィルムがついてますので剥がします。後ろにもカメラがついてまして、2600万画素って書いてますね。で10倍ズームだそうです。はい、で2インチの画面っていうね、これおもちゃにしては結構なスペックですよね。あ、電源ボタンこれですね。あとなんだこれ、これなんかカメラのマークがついてますね。電源は入らない。あ、入った。ウェルカム、長押ししていけんのかな。あ、グッバイ。電池はどのぐらいいけんだろうか。3分の2ぐらい充電されてますね。ロールを入れようか。説明書読みましょう。感熱紙の紙、それを入れる間にちょっと充電もしとこうか。あ、もう紙がセットされてますね。これを取るんだ。カードももう入ってますね。マイクロ SD かな、がもう入ってます。タイプ C の充電ですね。充電マークがね今出ています。じゃあちょっと充電しておきましょう。パッケージをね横に置いてみました。ちょっと説明書を読んでおきます。写真を撮ってからすぐにプリントをすることができるモードと、取りためたデータから選んで、プリントということもできるようです。あ、なんか連写もできるようですね。動画も撮れる。うん、なるほど。スイッチオン。はい、電源が入りました。あ、デジカメだ。ポチプリント。お、あ、なんか出てきた、レシート。最初だからかな、ちょっと画像が不鮮明。もう一度やってみましょう。ああ、なるほど。うん、なんだかよくわかんない。もうちょっとはっきり出てほしい感じで、なんか設定あんのかな。画質の設定ができるのか。これね、なんかどう置けばいいのかっていう感じ。当たったわ。これでいいや。プリント度の設定、うん、このギアのマークのとこだね。プリント度設定ボタンを押して、で方向ボタンで色深度、あ、来た。印刷濃度、あ、ここだ。中になってる。濃度を高いにしてみます。さっき撮ったねやつもう一度出してみましょう。でプリント、さあ今度はどうだろう。あ、ちょっと濃くなった予感。ふんふん、よいしょ。あ、濃くなりましたね。さっき出たのがこれなんでね。はい、こんな感じがいいですね。ピンホールカメラみたいなね、そんな雰囲気ですね。これなんか面白そうですね。またね、いろいろ撮って実験してみようかと思うんですけれども、もう一枚ぐらいねちょっと撮ってみましょうか。フラッシュもついてるね。フラッシュっていうか LED のライト。こうなんかおもちゃと思えないほどの機能がねいろいろついてます。うちの壁、よいしょ。なんかポラロイドみたいなね、そんな感じですね。あ、出てきました、出てきました。はいはいはい、うん、これ見た感じ撮った写真に近い感じですね。はい、気に入りました。屋内なのでちょっとまあ粒子が荒れてるようなね、そんな感じになるのかもわかんないですね。外で撮るとまた違った画質になるんじゃないかなっていうふうにも思うんですが、これね一枚一枚切らないでねつなげてっていうのも面白いかもわかんないですね。うちにあるジオ撮ってみようか。
はい、切らずにねつなげる作戦。よいしょこんな感じ映ってる。これはこれで面白いかもね。うん、なんかいろいろ遊べそうな感じですね。これでなんかね撮った写真を活版で吸ってということでね、これはまた次回以降にしたいと思います。今日はまあ開封ということでね、ここまでです。めっちゃ斜めになってるやん。だから根っこだけ残ってんの。スマイル笑顔ゼロ円。おもろいなこの店。スマイルゼロ円、笑顔ゼロ円。これなんだ。え？かな。シュルルルルンって出てくるやつ。海蛇ちゃうの？これ海遊館のロゴか。未確認生物。未確認生物やな。何の巣かな。鳥の巣やろ。鳥の巣か知らんけど、鳥がここで産んだのかな。いや木の上から落ちてきたんやと思うけど。入ったらママにそれ見せてあげる。これも面白い模様してるやん。この子は水色、この子はピンク。わかんの。うん、お前がいいな。咲いたら見に来なあかんな。うん、寄ってきた。おお、餌くれると思ってる。ほら。印刷の仕方はまず印刷したい画面を開いて、この右から2番目のボタンを2回クリックします。そうするとできます。足跡、これはレアなやつ。まあまあ、よし次。お、切れた。パパ、あ、紙がなかったね。うん、よし、じゃあ紙取ってくるわ。こんだけ。うん、でベロちょっと出して、そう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 、カチャッと。うん、すごい斜め。はい、オッケー。可愛かったから撮った。なんか面白い。これスマイルゼロ円っていうやつ。これが今日の一番のレアやつ。じゃじゃーん、これは鳥の巣。これはアジサイ、予想したやつやから取っとく。はい、オッケー。こんなに濃いの靴がでっかいなんて初めて知った。これを切るの。